ちょっとね、今宮崎にいるんですけど、台風が接近中で、帰る予定だった飛行機が欠航になってしまいまして、宮崎空港からの飛行機が欠航になっちゃったので、鹿児島空港から帰ることにします。なので、宮崎の都城の駅にいるんですけども、ここから鹿児島空港に向かって、ここから飛行機で帰りたいと思います。閉まるドアにご注意ください。また車内に忘れ物ないようご注意ください。なお、この列車は到着後、車内清掃、車内点検を行います。お客様のご乗車はしばらくお待ちください。特急霧島1号をご利用くださいましてありがとうございます。6番乗り場です。九州新幹線へ乗り換えのお客様は。やっと鹿児島中央駅着いた。1時間半ぐらいだな。だいたい1時間半ぐらいかかった。ありがとうございます。鹿児島空港行き鹿児島空港リムジンでございます。これよりノンストップで鹿児島空港まで参ります。所要時間はおよそ40分を予定しております。
につきましてはすべて荷物を車両本航空日本エアコンメーカージェットスタージャパン富士ドリームエアラインズスカイマーク前の3カ所に停車いたします。お降りの際はお忘れ物今ね、やっと鹿児島空港に着いたんで、いや多分ね、鹿児島便は欠航とか出てないと思うんで、このまま無事に帰れるかと思うんだけど、なんかめちゃめちゃ並んでんな。めっちゃ混んでる。めちゃめちゃ並んでる。便出発いたします。めちゃめちゃ混んでる。結構人がいるね。今日はそんなにめちゃめちゃ暑くはないんで、飛行機見るにはちょうどいいぐらいか。台風が近づいてる影響なのかしないけど、ちょっと風が強いね。番号1番から4番まで皆様4移動レベルからご搭乗ください。本日も
は